由のアクセサリーチャンネルへようこそ。今日の動画は元パティシエがお菓子のステンドグラスクッキーを作ってみた動画です。それではスタート。使用している道具の詳しい紹介はこちらの動画に載せています。使用している道具の購入先は楽天ルームに載せているので概要欄からチェックしてみてください。もうすぐバレンタインということで、過去に作った本物のステンドグラスクッキーを参考にしながら今回はレジンで作ってみようと思います。今回はモールドを使わずにこちらのフレームを使って作っていきます。最初にクッキー生地の色を作っていきます。プレーン味のクッキーにしていきたいと思うので、透明のレジン液に黄色を少しと宝石の雫の白色を少し入れて混ぜていきます。黄色は入れすぎると失敗するので注意。良さげな色ができたら流し込んでいきます。丸いフレームの内側に入り込まないように慎重に。同様に作っていきます。省きますが今回は4枚作ろうと思うのであと2枚も作っておきます。エンボスヒーターを当てて硬化。硬化ができたらフレームを外していきます。え、外れるの？と思いますよね。なんとこれコーティングする前なら外すことが可能です。ただ結構力がいるし難しい。なかなか外れないんですが、頑張って内側のフレームも外していきます。無事に外れたので、はみ出たレジン液をハサミで切って形を整えていきます。この形切りにくいので難しいんですよね。形を整えたら色を入れていきます。ステンドグラスクッキーは真ん中に飴を入れて焼くので飴の色を再現して作っていきます。ちなみにこれはいちご味。エンボスヒーターを当てて硬化したらお次はオレンジ味を作っていきます。先ほど作っておいたクッキー生地にまた色を入れていきます。お次はメロン味を再現していこうと思います。緑色を入れてほんの少しだけ黄色も入れます。黄緑色のメロン味ができました。先ほど同様に流し入れていきます。エンボスヒーターを当てて硬化。なかったんですが、お次はブルーハワイを作って入れていきます。くすみブルーにしてみました。表裏をコーティングしていきます。形が崩れないように丁寧に。すべて同様に裏面をコーティングしていきます。裏面が終わったら次は表面。ステンドグラスみたいに透き通ってキラキラしてて可愛い。完成がもうすぐ見えてきました。全部表裏のコーティングをして硬化し終えたら完成。とっても可愛いステンドグラスクッキーが完成しました。ラッピングをしたらより可愛くなりました。キーホルダーにしても可愛いかも。皆様良いバレンタインをお過ごしください。普段は耳が痛くなりにくい日常生活に溶け込むような使い勝手の良いアクセサリーを制作販売しております。インスタグラムでは可愛いアクセサリー毎日更新中。ぜひ見に来てね。チャンネル登録高評価お願いします。またねー。